日本人と会話していると、どういう意味だろう、どうしてだろう、と思うことはありませんか？日本人と外国人のコミュニケーションには違いがあります。違いを知ることで、どうしてそんなことをするのだろう、と悩むことが減ります。今回は日本人のコミュニケーションの特徴や会話するときのポイントを紹介します。まずは日本人のコミュニケーションの特徴を紹介します。曖昧な表現を好む。日本人は曖昧な表現を使うことが多いです。曖昧な表現とは、具体的な期限や数量などをはっきり伝えないことです。例えば、次のようなものがあります。早めに終わらせてください。多めに準備してください。早めというのはどのくらい早めなのか、多めはどのくらいなのかは人によって違います。このような曖昧な表現は日本人でもわかりにくいのです。はっきり断らない。日本人は相手を傷つけないようにはっきりと断らないことが多いです。例えば、次のような言葉は断りたいときに使われます。行けたら行きます。機会があればお願いします。行くのか行かないのかはっきりしません。機会があればと言いますが、その機会はないかもしれません。断られているかどうか、とてもわかりづらいのです。結論を最初に言わない。日本人は結論を先に言わないことが多いです。例えば、次のような会話です。A さん、映画に一緒に行かない。B さん、宿題が終わってないかもしれない。ここで B さんが言いたいのは、映画には一緒に行けないというのが結論です。でも、結論を言わないで、宿題が終わってないということだけを言っているので、結論がわかりづらいのです。自分の気持ちや意見を言葉にしない。日本では自分の意見をはっきり伝えることをあまりしません。本当の思いや気持ちはあっても、それをはっきり言わず、相手が自分の気持ちや考えを分かってくれると思っています。日本人とどうコミュニケーションをとったらいいのでしょうか。2つの解決策をご紹介します。わからないときは確認する。早めに、多めになど、具体的な数字がわからない場合は、確認をします。例えば、早めに終わらせてくださいと言われたときには、具体的な時間や日にちを確認します。早めにというのは、具体的にいつまでですか？今週中でよろしいでしょうか？自分にはっきりわかる日時で確認します。丁寧な言葉を使う。初めて会う人や年上の人、上司には丁寧な言葉を使います。丁寧な言葉を使わないと失礼な印象になります。また、同じ年齢であっても、会社の同僚や取引先の人には丁寧な言葉を使います。いう文章の最後を、です、ます、にするだけでも良いのです。
行く、行きます。帰る、帰ります。特に人にわからないことを質問するときは、丁寧な言葉を使って質問します。実は、日本でのコミュニケーションは、日本人同士でも難しいのです。諦めず、ゆっくり学んでみましょう。